プレゴリャ川は、ロシアの飛び地であるカリーニングラード州を流れバルト海に注ぐ河川。プレゴリャ川流域は、かつての東プロイセンに相当し、リトアニアを流れる北のネマン川流域と、ポーランドを流れる南のビスワ川流域の間に挟まれている。カリーニングラード州中部のチェルニャホーフスクで、南のポーランド領内から流れるアングラパ川と、 カリーニングラード州東部から流れるインストルチ川とが合流してプレゴーリャ川となる。合流後は平野を西へまっすぐ流れ、州とカリーニングラードを経て、バルト海の方、ビストラ型に注ぐ。途中、クバルジェイスクの町でデーマ川が分かれて、北のクルシュ海方面に注いでいる。プレゴリャ川の長さは合流地点からビストラ湾の河口まで1 2 3キロメートル。 アングラパカは源流から測定すると2 9 2トルとなる。流域面積は15,500平方キロメートル。プレゴリャ川はすべてこう。かつては、テーニヒスベルクの政治や経済を支えた水運も、19世紀にテーニヒスベルクからインステルブルクへの鉄道が開通したことで次第に重要性は薄れていった。 クバルジェイスクを流れるプレゴリャ川かつては流域にはバルト5派のプルーセン人が住んでおり、ドイツ語の川の名であるプレーゲルはプロシア語で深い場所を意味するプリーイギリスから来ている。ドイツ人の東方植民と北方十字軍による異教徒の征服が進むと次第にプルーセン人はドイツ人に同化されていった。プレーゲル川川口付近に作られた港湾都市ケーニフスベルクは 流域のプロイセン地方の物資を集産しバルト海を経由して各地へ輸出する港として中世以来繁栄した。後にはプロイセン公国が建国されプロイセン王国へと拡大したが第二次世界大戦後ドイツ領だった東プロイセンはポーランドとソビエト連邦に分割され消滅し経ニヒスベルクもカリーニングラードと解消された。ありがとうございます。